さあさドレスに着替えて世界一のお姫様踊りましょう。つぼみちゃんおはよう。霧ヶ谷くんおはよう。つぼみちゃん相変わらずまだ霧ヶ谷くんって呼ぶんだね。そろそろ下の名前とかパパとかでいいんだよ。ごめんごめん、わかってるんだけどやっぱりまだまだ慣れなくって。そういうんだったら霧ヶ谷くんも私のこと呼び捨てにしたらいいのに。確かにそうだね、僕もつぼみちゃん呼びがすっかり慣れちゃって。ほら霧ヶ谷くん、朝ごはん置いてるよ、冷めないうちに早く食べて。あれつぼみちゃん、ひかるまだ起きてないのかな。おかしいな、いつもお腹すいたとか言って私より先に起きてたりするのに。ヒカル、何してるの？朝ごはんよ。あれ、いない。ってことは、もしかしてあの子。お、今日は波も緩やかだね。これだったら泳げるかも。気持ちいい。楽しいな。ほら、ヒカル。あれだけ言ったでしょ、一人で海に入ったら危ないからやめなさいって。それに学校行く前に服を濡らしてどうするの。だって海で泳ぐの気持ちいいんだもん。ママも一緒に泳ぐ。ヒカル、ママは怒ってるの。ちゃんと反省してる？ちゃんと反省してるよ。ママは別に怒ったって怖くないもんね。もうこの子は本当に世話がかかるんだから。それじゃあパパとママ学校行ってくるね。いい？ヒカル、ちゃんと授業を真面目に受けるんだよ。あと困ってる人を見かけたら助けること、わかった？はいはい、わかってるよ。こう見えても一応人気 YouTuber だもんね。僕大々的につぼみちゃんの子供っていうのは明かしてるからね。まあいじめられることなんて絶対ないだろうね。ないない、僕のこといじめてこようとするやつなんて絶対ないよ。それにもしいたとしたら、僕が相手を消せばいいだけの話。言った、何すんのママ。ヒカル、暴力は絶対にダメだよ。それじゃあ解決になってない。ちゃんと相手の目を見て心と心で話し合う。暴力じゃ相手のことは何もわからないよ。それだったらママだって今頭叩いたじゃん。それとこれとは別なの。はいはい、わかりました。うるさいな、行ってきます。いろいろと心配、子育てって難しいね。ヒカルはもちろんつぼみちゃんに似ているところもあるけど、小学生時代の僕にも似ている部分があるからね。大丈夫、僕たちの子供を信じてあげよう。みんなおはよう。今日も勉強頑張るか。さあ教科書の32ページを開いて。授業つまんねえ、海で泳いでる方がよっぽど楽しいよ。てかさ、ママはいじめられっ子 YouTuber って言ってたけど、僕いじめられたことなんてないし、うちの学校はみんな仲良さそうだしな。もう我慢できないよ。あの先生、おトイレ行っていいですか？お、いいぞ、ちゃんと授業前に行くようにしろよ。ダメだ、早く行かないと漏れちゃうよ。バカだなあいつ、なんで言っとかねえの。なんか私も行きたくなってきちゃったよ。バカなやつ。ああ学校疲れた、次は撮影だ、忙しいな。ヒカルくんお疲れ様、昨日も YouTube 見たよ。本当にありがとう。藤原さんいつも見てくれてるよね。昨日の動画って確かコンビニのパン食べるやつだっけ。ごめんね、なんか大して面白くなくって。ううん、そんなことないよ。ヒカルくんがパン食べてるところ可愛かったよ。ヒカルくんかっこいいから女の子のファンたくさんいるよね。そうみたいだね。よくコメント欄見たら可愛いとか書かれてるけど、本当は僕かっこいいって言われたいんだけどな。なんかつまんないんだよね、毎日毎日そんな可愛いとか言われても僕何にも楽しくないよ。しまった、次からヒカルくんには可愛いって言わないでおこう。こらヒカルくん、何回も言ってるでしょ、そこは大きくリアクションして笑うところ。そういうところに女の子は可愛いって思うの。ああもう、はいはい、わかりました。ほんとココちゃんはうるさいな、ママみたいだよ。そりゃそうでしょ、私たちは YouTube では花咲ファミリーって言われてるんだよ。
いいな、ヒカルくんは実際につぼみちゃんの子供で、私もつぼみちゃんの子供になりたかった。でもさ、僕はママと違うよ。だって実際普通の生活送ってるもん。ママの昔話はいっぱい聞かされたけど、あんなの絶対普通に生活してたら起きないよ。そうそう、つぼみちゃんは本当に伝説の YouTuber なんだよね。私いつまでも憧れの人。どう？撮影進んでる？ココちゃんいつも手伝ってくれてありがとうね。そんなことないですよ。実際ヒカルくんのファンも最近どんどん増えてきてますし。ママ、僕つまんないよ。毎日毎日可愛い子ぶりっこすんのさ。自分の息子に言うのもなんだけど、やっぱりキリガイくんに似て顔はいいからな。違いますよ。つぼみちゃんに似て可愛いんですよ、ヒカルくんは。ほんと、ココちゃんはただのママのファンじゃん。ねえママ、本当にいじめなんて存在するの？あんなのさ、みんなの作り話じゃないの？そうだね、作り話だったらよっぽどマシなんだけどね。ヒカル、これは覚えといて。いじめっていうのはほとんどがみんなが気づかないところで起きてるの。いじめられている子や悩んでいる人たちはその姿を見せたくなくて自分を隠そうとするの。だから二人は少しでもこの人悩んでそうだなと思ったら声をかけてあげて。まあ私もよくそれでおせっかい扱いされてきたんだけどね。なるほど、僕が気づいてないだけの可能性もあるってことか。よっしゃ、授業終わった。はあ、次はスタジオ撮影か。ヒカルくんお疲れ様。毎日忙しそうだね。ほんとだよ、 YouTuber に休みなんてないよ。あれ、また男子たちやんちゃな遊びしようとしてる。うん、やんちゃな遊び？仲いいよね。ショートくんっておとなしそうなイメージあるけど、意外とやんちゃな男の子たちと遊ぶよね。いじめはみんなが気づかないところで起きてるか。どうしたの、ヒカルくん。無理だよ、こんなところから降りたら絶対に怪我するよ。大丈夫だよ、そんな高くねえだろ。それにお前、こないだトイレ我慢できなかっただろ。だからそれの罰ゲームだよ。そんな、あの時だって授業が始まる前にトイレに行きたいって言ってたのに。うるせえ、さっさとやれよ。もしやらなかったら、実はこないだトイレに行くまでに漏らしたってこと女子生徒にバラすぜ。分かった、分かったよ。やればいいんでしょ。大丈夫、そんなに高いところじゃない。大丈夫、大丈夫。あ、まずい、頭から落ちちゃった。どうしよう、このままじゃ。ほら、どいたどいた。よし、間に合った。よっと。ヒカルくん、ありがとう。なあなあ、ショートくん、もしかしてお前いじめられてんの？だったらさ、俺がなんとかしてやるよ。任せろ。いやいや、そんな大きい声でやめてよ。それに、なんでちょっと嬉しそうなの？動画見てくれてありがとうな。チャンネル登録と通知ボタン、高評価もよろしく。 Twitter もやってます。概要欄にリンク載せてるから、よかったらフォローしてな。次の動画でも会えんの楽しみにしてんで。明日も元気に頑張ろな。バイバーイ。